はい、皆さんこんにちは、グッチーフです。今日は美味しいお肉作ります。ちょっと待って皆さん、今ね、チャンネル変えようかなと思った方、ちょっとでいいから見てって、広告っぽくなっちゃうけど、でもこれはね、ぜひ知ってほしいお肉の作り方です。今回ね、漬け込んでいくんです。で、タイトルにあったように、バーベキューとかキャンプとかですごく活躍するお肉です。僕らもこれからキャンプに行きます。その前に、これ絶対持ってきたいお肉なんです。これ超うまいから、自信を持っておすすめしたいお肉。なのでね、ぜひ皆さんこれ作り方覚えて、今後のキャンプバーベキューに生かしてください。そうするとね、絶対皆さん何この肉ってなって、モテモテですよ。皆さんモテモテ、なんだこの肉っていうのを絶対にいただける美味しいお肉です。今までね、インスタにも上げたこともないし、ツイッターもないし、もう初レシピでございます。昔から作ってるやつなんですけど、これから作るのが漬け液を作ります。で、漬け液は何かっていうと、ソミュール液、ピックル液って言われるやつですね。僕たまになんか雑誌とかインスタライブとかでソミュール液とか言ってるんですけど、篠さんに何その液みたいな、もうそれしか言わないよねみたいな感じで言われてるやつなんですが、ついに動画にしようと思います。で、どんな液かっていうと、結構フレンチとかの下処理で使われる液です。で、燻製したりとかね、お肉を焼いたりする前の漬け込み液、下処理液として結構ソミュール液、ピックル液っていうのは使います。で、今回は、バーベキューでお肉をね、炭とかでね、焼くと思うんですけど、木のもう薪をね、こうボーボー燃やして、その香りとかがつくので、実質燻製されるような感じですね。なので、バーベキューとかで結構おすすめなソミュール液でございます。ということで、ぜひ最後まで見てってね、これ絶対。超美味しいから。これ知らないとマジで公開するぐらいうまいからね。これあんまり僕らこのチャンネルでこうやって絶対見てってあることないんですけど、ぜひこれちょっと知ってほしいので、こんな感じでちょっとテンション上げてみました。じゃあ、作っていきます。材料、こちら。キャンプ歴でも20年以上はキャンプ行ってるね。会社員やってた時は5月から11月ぐらいまでずっとキャンプ行きっぱなしみたいな。じゃあまずね、使う食材としてはね、このセロリ使います。で、セロリね、葉の部分でいいので、上だけ。ここはね、野菜スティックにするなり、なんか炒めたりして食べてください。で、ちょっとこれ大きいので、半分ぐらい。これぐらいにしておきましょう。で、他に、これローズマリーね、大体多分、このくらい。あとローリエね、はい、2枚ぐらい。あとスパイス。スパイスはもう好きなやつ入れてください。ブラックペッパーと、あとピンクペッパーあればね、いいですね。クミンシードちょっとだけ入れます。で、香りをつけましょうって感じですかね。あとはもうね、鍋でグツグツやるだけです。じゃあ行きましょう。作り方すごい簡単。お水1リッター入れます。はい。あとはね、これら入れていくだけです。もうこの適当ですね。量はあんま気にしない。ここでね、登場するのが塩と砂糖。塩がだいたいね、全体の 4% から 5% ぐらいの塩分濃度になる感じでいきたいので、 40g から 50g の間結構入れるんですよ。砂糖はね、だいたい30ぐらいかな。作り方ちゃんと説明すると、これでグツグツって煮立たせますと。そうするとソミュール液ができるので、冷まします。冷ました後にジェップロックとかにお肉入れて、そのままドボって入れて蓋して、大体1日ぐらい。そしたらキャンプ場で鍋とかでグツグツ煮るんですよ。そうすると余分な油も落ちながら味も染み込んで、濃すぎるんですけど塩分濃度も少しずつ外に出てって、ちょうどいい塩分濃度の感じになります。茹で終わったものを1時間2時間かけてゆっくりこう焼いていくんですけど、回しながらね。それでね、食べるとめちゃめちゃうまいんです。これはね、もうめちゃめちゃうまいですよ。フジロックでいうとフードの場所があるんですけど、そこにあるもち豚ってのがあって、もち豚のなんか豚肉のうまみがギュッと凝縮した豚の串が売ってるんですよ。あれに近い味です。わかんないかなので、結構外でお酒飲みながらつまむにはめちゃめちゃちょうどいいやつなんですよ。これ簡単なんですよね。本当にお水入れて、塩砂糖入れて、ハーブ入れて終わりみたいな感じなので、ぜひこれやってほしい。このままちょっと沸騰させるまで待っていきましょう。そしたらね、沸きました。沸騰したら止める。で、なんか作り方それぞれだと思うんですけど、僕は沸騰して止まったらこのね、セロリ入れます。よいしょ、こんな感じ。あとはこれを冷やす。そんでお肉に漬け込みます。なのでちょっと一回冷やそうと思います。はい、こんな感じでソミュール液作りました。今回ね、肉をね、豚肉と鶏肉2つ漬けるので2リッター分作ってますね。で、これ注意してほしいのが、お肉を生のまま漬け込むので、絶対に粗熱はしっかり取ってください。ちょっとあったかいかなぐらいで入れちゃうとお肉傷んじゃうので、しっかり熱をつけます。で、常温まで戻してあげる。そして漬け込むっていう感じでやっていきます。で、お肉ね、町のお肉屋さんで買ってまいりました。じゃん。
こんな感じ。わまあ別になんかね、特別なお肉ではないです。豚の肩ロースブロックでくださいって言ってきて、これ400、400で計 800g。でこっちは鶏のもも肉を3枚買ってきました。なので、2500円とか3000円ぐらいだったかな。まあ、ちょっと普通のスーパーで若干高いですけど、まあ、キャンプなんでね、ぜひこういうのこだわって買ってみたらいいんじゃないでしょうか。そしたらこういうね、フリーザーバッグ。めっちゃ声優。秘密マークですね。声優でございます。いつもお世話になっております。そしたらですね、こっちにお肉ちゃんを入れます。ソミュリ液自体にかなり塩が含まれているので、下味はね、しなくて大丈夫です。はい、こんな感じ。はい、そしたらじゃあここね、注ぐシーンでございます。今のところ全く難しくないです。もうコトコトして冷ましてあと漬け込むだけです。じゃあ行きましょうか。よいしょ。はい、じゃーっとじゃーっと、はい、もう浸かるぐらいなんだね。このくらいのちょっとデカめの肉がボンと浸かるぐらいは量があります。でこれね、しっかり足してってね、ちゃんと抜いた方がいいの？浸かりやすいからね、こうやってね、こんな感じでしっかり封をしました。そしてじゃあ鶏肉も入れていきましょう。しましたということで、こんな感じで持ってきます。ちなみにバーベキューとかだとなかなか大きい鍋持ってくるの大変だよっていう場合は、家で一回こうコトコト煮て持ってって焼くだけにしても大丈夫です。僕はこのまま持っていきます。はい、ということでこんな感じに漬け込みました。あとはキャンプ場で美味しく食べるだけでございます。ということでちょっと気が早いですが、僕はこのままキャンプに行きたいと思います。では行ってきます。はい、キャンプ場に移動しました。そしたらこんな感じに漬け込んでます。昨日のね、夕方に漬け込んだのでちょうど24時間以上漬け込んでる。でこれからお湯で茹でていきます。ちなみにこの漬けていた液体ね、液体もいらないので流しちゃいましょう。流しちゃっていいんだ。そう、それで茹でて終わった状態のものを焼いていく。めちゃめちゃ美味しいんですよ。まあ、なので今ね、ちょうど味染みてると思うので、これから漬けていた液体を流して茹でていこうかなと思います。お楽しみに。はい、こんな感じです。じゃあお肉茹でていきます。はい。沸いたお湯に肉入れました。はい、こんな感じで超弱火で1時間ぐらいかな、じっくりじっくり煮てる感じですかね。このまま煮ていきます。こんな感じで1時間半ぐらい超低温で煮ました。こんな感じね、プルプルなのが割れます？美味しそう。いいよね、これね。ちょっとここで食べても美味しいんじゃない？そう、これ食べて美味しい。でもこの後ね、ちょっと焼きたいんですよ。まあ、なので、はい、こんな感じでちょっとこの後焼いていきたいと思います。こんな感じで、あとは茹でたやつを焼いていく。火はね、強すぎない方がいいと思います。だいたいちょっと炭が落ち着いたぐらいということで、昨晩焼いたんですが、ちょっと暗すぎてよく分からなかったので、日を改めて翌日また焼きます。で、茹でたお肉に、ちょっとオイル塗って焼いていきます。こんな感じで置きましょう。鶏肉も皮から置いていきます。こんな感じ。はい、焼きました。で、両面しっかり焼いていきます。で、焼きすぎると結構ね、ジューシーさ損なわれちゃうので、色がついて、焼き色がついたくらいかな、後ほどまたそれ動画でお見せしたいと思います。いいね。美味しそじゃあ切っていきたいと思います。おお、いい焼き色。ジャスト。
そうなんですよ。ほら。うん最高だね。なんか低温でじっくりそうだね。炊いたみたいな。美味しそう。いただきます。うまい。これよこれ。笑っちゃうぐらいね。超うまい。うまみがね、なんかずらって凝縮してて、めちゃめちゃうまい。さあ続いて鶏肉も切っていきます。よいしょ。はい、いいね。いや、いい感じの火の入り方、完璧。でも一回ね下茹でしてるから火が入ってるからね、特にこれ色が入って火入ってないからピンクってわけではないんだよね。どのくらい加減に目安で焼けばいいの？両面がちゃんとねちょっと色づくぐらいこんがりと焼き色ついたら完成。じゃあこの真ん中の鶏肉いただきます。ドン。美味しそう、柔らかそう。なんか黒いの入ってるよなこれ。あれじゃないの？ペッパーじゃないの？あ、ペッパー。じゃあいただきます。豚肉と違って鶏甘い。鶏肉も噛みがかってうまい。ぜひね皆さんこの夏作ってほしい。超簡単だからね、本当に家でソミレク作って漬け込んでボイルしてあと焼くだけ。確かに工工程はあるんだけどやってことは超シンプルなんだよね。そうだよね。そうで特別なもの使ったわけじゃないからね、ちょっとこれもう一回一口。うま。最高。最高。ぜひこれね作るとキャンプとかバーベキューとかでもうねヒーローになれますのでぜひやってみてください。ということで今回はちょっと番外編でソミュー液を使っためちゃめちゃ美味しいお肉のご紹介でした。ぜひ作ってみてください。ということでまた他のキャンプ飯やればその時にお会いしましょう。バイバイ。